お邪魔隊。この番組は八戸市の委託協力でお送りします。このコーナーは地域をもっと元気にもっと楽しくをテーマに、八戸の良さや魅力を再発見再認識し、コミュニティの振興につながる情報をお届けします。八戸お邪魔隊が市内各所へ出没突撃取材し、人、物、場所、イベントなど様々な情報を発信します。月曜日のこの時間は会社お邪魔隊です。八戸市内の様々な企業を訪問し、取り組みや八戸に対する思いをご紹介します。こんにちは、小笠原千恵子です。会社お邪魔隊、今週も株式会社サンデーです。営業企画部の池畑博樹さんに店内の防災グッズをご紹介いただきました。こちらがね、商店の現在サービスカウンターに来ていますが、はい、ありますね、はい、私の防災カード、そうですね、こちらのサービスカウンターで一声かけてください、はい、はい。本当にお財布にも入るサイズですよね。そうですね、手のひら、この手のひらよりもさらに小さくできてますので、池原さんの手が一段と大きく見えますね、はい、そうですね。でもそれぐらいコンパクトに情報を凝縮していると、はい、さあ、こちらが防災グッズのコーナーですか。はい、防災グッズを取り揃えてコーナーを設けております。はい、はい、水を入れて使える電池、水電池、それからライトにカセットコンロですか、はい、はい、それから家庭用の充電式バッテリーというのも出たんですね。すごいですね。そうですね、種類も増えてまいりまして、まあ、大変面白いものも、ね、取り扱ってございますので、はい、自分で発電する充電器もありますね。そうですね、自転車のペダルみたいな形になっておりまして、はいはい、これを一生懸命こいでいただいて発電していただいて、災害があった時にご利用いただければと思います、うんうん、そしてやはり災害時にはラジオですね。そうですね、やはりラジオが一番早く情報を伝えてくれるということもございますので、こちらのラジオを、ね、はい、おすすめしております。 AM、FM 両方聞けますので、お聞きの放送も、ね、聞けるかと思いますので、ありがとうございます。コマーシャル上手の池畑さんです、はい、FM76.5MHz BFM で災害時もぜひとも聞いてください。役立つ情報を伝えていきたいと思います、はい、さあ、それではサンデーさんからお得な情報をここで聞きたいと思います。昨年ですね、新しく、ね、登場したカードになりまして、サンデーアグリッシュカード。アグリッシュカードはですね、農家の方々におすすめの大変便利なカードになっております、はい、アグリッシュカードでお買い物したお支払い、こちらは年1回、冬の時期だけ、収入後の引き落としなのでお支払いが便利になります。で、このアグリッシュカードなんですが、金利手数料、こちらは一切かからない無料になっております、うん、で、また入会金、年会費、こちらも一切かかりませんので、まあ、持っていて便利というかお得なカードになりますね。まあ、今の時期ですと、2月20日までになりますが、農業用品の早期予約を受け付けております。で、このアグリッシュカードですね、こちらをお使いになって、ご予約ご購入されますと、金額に応じてイオンギフトカード、こちらをプレゼントいたします。そして毎月20日30日こちらお客様感謝デーとビッグサンデー、こちらでご利用またはご提示いただくと 5% 割引になりますので、まあ、このアグリッシュカードを提示していただいても買い物 5% 引きになりますので、大変お得なカードです。アグリッシュカードは農家の方しか、そうですね、農業に従事している方、そちらの専用のカードになりますので、はい、一般のお客様はイオンサンデーカードといいまして、また別なカードございますので、はいはい、そちらの方をおすすめしております、はい、詳しくはお近くのサンデーまでお越しいただければご説明いたしますので、はい、どうぞよろしくお願いいたします。さあ、それでは池畑さん、はい、最後に地域の皆さんに一言メッセージをお願いします。はい、サンデーはこれからも八戸の皆様の暮らしにお役に立てるよう、商品提案やサービスの強化を図ってまいります。なお、サンデーのお店にはお客様からのご意見ご要望を伺う投書箱、お客様の声ボックスが
ございますので、何なりと遠慮なくご提案ください。どうぞご愛顧のほどよろしくお願いいたします。防災グッズはほんの一部だけのご紹介です。まだまだ棚を固定する器具やソーラー充電ができる懐中電灯など、いろいろ新しい防災グッズがいっぱいありましたよ。ぜひお店に行ってみてください。そして私の防災カードは家族の連絡先を記入できたり、持ち出し品のチェックができたりしますし、あとは自宅にいるとき、外出しているときなど状況別の対応も書かれているので、備えて安心のカードになっています。ぜひご家族の人数分カードをもらって、皆さんで事前に話し合って、そしてカードを携帯してほしいということです。サンデー各店のサービスカウンターに用意しています。八戸で生まれて36年、サンデーはこれからも八戸にはなくてはならないお店になりそうですね。会社お邪魔隊、今週は株式会社サンデーでした。お告げ、八戸お邪魔隊。続いてはイベント広報隊のコーナーです。このコーナーでは八戸市内で行われた様々なイベントなどをご紹介します。今日のこの時間は1月18日から22日まで、八戸ポータルミュージアムハッチ館内で開催されていた県産材フェア森の恵み展 in ハッチのご紹介です。このイベントは南部赤松など青森県産材と森づくりや住まいづくりに関わる人々の取り組みを紹介する展示です。このイベント、体験型イベント、展示型イベントも非常に盛りだくさんでした。1階のハッチ広場では子どもたちが参加する面白八幡馬ペイント遊び、木の八幡馬に子どもたちが好きな色を塗ったり面白い模様を自由に描いてみるものです。子どもたちならではのカラフルで、そしてオリジナルの八幡馬がたくさん登場していました。さらにはフクロウマスコット作りや森のキャンドル作り、そして外ではアウトドア料理の実演、十和田のノースビレッジのガイド飯、スペアリブやキャベツとタラのスープなど、その場でガイドの方がダイナミックに調理したものをそのままいただくという企画も行われていました。さらにハッチ館内の様々な施設では展示コーナーも行われていました。南部赤松の魅力の展示、地域や森林、そして林業の展示コーナー、4階の子どもハッチでも木のおもちゃで遊ぼうと題し、県産材を使った積み木パズルコーナーも登場していました。それではこの日の来場者の皆さんに感想を伺ってみました。で本日何か買われましたでしょうか。大きななめこを買いました。あ、そうですね、やっぱり地元のものだと安心して食べられるので、普段でも県産品を購入してましたので、はい、それで今回は買ってみました。このなめこもそうなんですけど、普段スーパーとかに置いてないようなものがいろいろあったので、ちょっとなんかワクワクしました。八幡馬ペイント遊びに参加されたお子さんに、お伺いしたいと思います。作ったことがないけれどうまくできてよかったです。初めてだったけど楽しくできてよかったです。出来がね、初めて見たんですけど細かいっていうかびっくりしました。地元の林業活性化とか、地元を盛り上げてるっていうことなので、こういうのは大賛成です。木や自然と触れ合いながら、青森県が持つこの県産材の魅力を来場された方は感じていたようです。以上、イベント広報隊でした。突撃八戸お邪魔隊、いかがだったでしょうか。この番組でご紹介している内容は BFM のホームページ、または八戸 JP 内の動画ページでも公開します。番組と合わせてご覧ください。八戸市内各地を取材する突撃八戸お邪魔隊、次回はどこへ出没するのでしょうか。明日のこの時間もお楽しみに。突撃八戸お邪魔隊、この番組は八戸市の委託協力でお送りしました。